今回は深田恭子さんと付き合うに至った経緯を聞かせてほしいんです。いやもうこれも時効かな、喋っちゃってもいいかな、なんじゃって。ぜひお願いしますよ、上司に特大ネタだろうなって言われてて。いやあの子はやばかったですね。やばかった、具体的には？向こうから突然押し倒されたんですよ。実は彼女腸がつく肉食系でね。噂は本当だったんですね。やはり持っていたか裏の顔。しまゆうのアトリエ。そういえばさ、最近フカキョンって見ないよね。確かに俺 UQ モバイルの CM は好きだったけどな。それでいて見た目もすんごいボディだからな、男人気がえぐいはずだからまだまだいけると思うんだけど。でもさ、なんでそもそも人気が出たわけ？確かに俺らがテレビ見出した時はすでに人気者だったよな。幼い顔立ちとそれに似合わぬセクシーなボディで人気の深田恭子。1996年に香原朋美に憧れ、ホリプロタレントスカウトキャラバンに出場。2万人もの応募者の中から見事グランプリを獲得していた。その後芸能界入りをするや否や、1998年フジテレビ系のドラマ神様もう少しだけが大ヒット。名実ともに人気女優の仲間入りを果たすと同時に、フカキョンの愛称もまたお茶の間に浸透していた。さらにその活躍は女優業にはとどまらず、1999年に果たしたのは歌手デビュー。彼女の人気にあやかろうとレコード会社11社が争奪戦を繰り広げたほどであった。さらに2004年には映画下妻物語でロリータ少女を演じ、数々の女優賞を受賞。この時期の深田恭子の人気はまさに飛ぶ鳥を落とす勢いだった。深田さん、今度ヤッターマンの映画に出るんでしょ？ニュース見たよ。うん、今撮影中なの。毎回毎回話題作に出てて本当すごいね。でももっと私の演技とか見てほしいな、みんな違うところばっかり見てるんだもん。いや演技はもちろんですけど、やっぱプロポーションが抜群だからね。今日は撮影忙しいから番宣はサクッと終わらせてね。ええ、もちろん、もう座っていてくれるだけでこちらとしてはありがたいので。デビューをして瞬く間に人気者となった深田恭子。鬼の住処ではドラマ初主演を飾り、2000年には死者の学園祭で映画初主演を務めた。同年にヒロインを演じたフードファイトは視聴率 20% 超えを記録。常に話題作に出演し、数字も取れる深田の存在はもはやドラマには欠かせないものになっていた。そんな彼女のどこを切り取っても何不自由ない人生を送っているように誰もが見えていたであろう。しかしその裏ではかなり奔放なエピソードが存在していた。なあ聞いたか、フカキョンがまた取られたらしいぞ。え、もう今年に入って何回目ですか？男連中を連れて飲み屋をはしごしていたんだってさ。これって記事になるんですか？いや、事務所サイドと話し合って載せないことになったらしい。毎回マネージャーが出版社に菓子折り持って歩き回っているのは見ててかわいそうになりますね。まあフカキョンのスキャンダルに対応するのがマネージャーの仕事になっているからな。やっぱりいきなり16歳であの東山紀之と付き合うくらいだから相当な男好きなんですかね。あの時もマネージャーが記者に泣きついたみたいだけど、さすがに載せないわけにはいかなかったな。まああれがフカキョンの男遊びのスタート地点だったってわけですか。たびたび話題になるのがその華麗なる彼氏遍歴。16歳で東山紀之と付き合ったかと思えば、その次に選んだのは脚本家の野島伸司。この時野島は37歳で深田が18歳、年の差なんと19歳もあるカップルに世間は驚きを隠せなかった。その後も滝沢秀明、玉木宏、有田哲平などジャンルを問わず流した浮き名は数知れず。そんな中、意外すぎると衝撃を与えた相手というのが。なあフカキョンがハンカチ王子と付き合っていたのって知ってる？ハンカチ王子ってあの甲子園を沸かせた斎藤佑樹のこと？そうそう、あの二人ってハンカチ王子が大学生の時に付き合っていたんだって。フカキョンと付き合えるなんてめちゃくちゃ羨ましいな。そりゃあの時代はハンカチ王子が一世風靡していたからな。大学野球があんなにスポーツニュースで扱われるなんてなかっただろう。フカキョンも意外とミーハーなんだな。斎藤佑樹との年の差は実に6歳。年上や年下など年齢関係なくモテモテであることは誰もが承知の事実。しかし彼女ほど人気者であると、私生活では頻繁に週刊誌に取り沙汰される日々が続くことは宿命であろう。あまりにも多くの男性との噂が世に出たことが周知の事実。男性経験が豊富であれば
彼女のオフの部分を知っている人物が多くいるということ、その中にはあまりにも衝撃的な内容が存在した。では早速ですが、深田恭子さんとお付き合いしていたというのは事実でしょうか？もう昔の話だから全部話しちゃっても大丈夫か。まあ付き合っていたというか遊ばれた感じっすね。え、伊藤さんがですか？まあ俺もそれなりに芸能界で楽しませてもらってきましたけど、遊ばれたのは深キョンだけだったな。某大手ゴシップインタビューに答えるこの男、舞台を中心に活躍していた俳優伊藤隆だ。そんな彼を一躍時の人にしたのが、バラエティ番組電波少年でのヒッチハイク企画。香港で DJ をしていたチューヤンと二人で行ったヒッチハイクで、見事二人はゴールに到達し大ブレイク。その後は映画で初主演を果たすなど、俳優としてのキャリアを重ねていた。2013年からは自ら劇団を立ち上げ、脚本家としても活動を開始。甘いマスクも相まって非常に女性人気が高かった。具体的な話をお聞かせ願いますか？きっかけは俺が飲みに誘ったことですね。俺フカキョンはめちゃくちゃタイプだったから気合い入れて誘ったわけですよ。わかります、そうですよね。それで蓋を開けたら向こうからガンガン来て、気づいたら逆に押し倒されちゃいましたよ。なんですかその夢みたいな話は。まあでもそれで終わっちゃいましたね。あとは連絡もつかない状態ですから。なるほど、それじゃあお付き合いというわけじゃないんですね。はい、でも俺を誘うやり方とか相当慣れていましたね。本当は遊んでいるんだろうなって感じですよ。ゴシップ記事の内容ということで信憑性はそこまでないが、噂程度でも深田恭子が男勝りな性格をしているということは世間のイメージでも浸透しているのではないだろうか。日々の仕事の鬱憤が溜まっていたのであろうか。しかしこのようなゴシップ記事が流れても仕事は順調に進んでおり、一見順風満帆の人生を歩んでいた。しかしその歩みに限りが生まれていた。こんだけ人気があんのに最近テレビとかドラマに出てないのはなんでだろう。公式には適応障害ってことじゃない？ CM とかには出ているみたいだけど。やっぱり仕事が忙しすぎたんだろうね。いや、それが忙しいだけじゃなくて他の理由があったらしい。2021年7月に適応障害を発表し、クランクイン直前にドラマを降板した深田。なぜ彼女は降板しなければならなかったのか。その話をするには2019年に遡らなければならない。年商200億円と言われる不動産会社の社長である杉本博之。週刊誌の報道によると、杉本が経営するワインバーで共通の知人の紹介で出会った2人、杉本の猛烈アプローチにより交際を始めていた。それまで男遊びが噂されていた深田だが、杉本の誠実で優しい人柄に惹かれ、肌に遊ぶようなことがなくなったと週刊誌で大きく取り扱われた。深田は杉本にガチボレしていたと一時期大きな話題になった。しかし、おい、また酒を飲んでいるのか？いいじゃない、飲まなきゃやってられないのよ。もう無理だ、お前には付き合っていられない、別れよう。嘘でしょ、そんなこと言わないで。原因は深田のすさんだ生活。週刊誌の報道によると、深田は休みになると朝からシャンパンを飲んで焼肉店やバーを何軒もはしごしている様子が映されていたのだ。そんな深田の生活に杉本は呆れてしまったのだろうか。女性セブンでは破局は確定かと大きく取り沙汰されることになる。杉本さん、深田恭子さんと別れたというのは本当でしょうか？ええ、真実です。もともとはお互いに結婚願望が高く、結婚を視野に入れた交際だったと聞いていますが。もちろんそのつもりでした。でも無理ですよ、あんな生活をされたんじゃ。休みの日なんて15時間くらい酒を飲み続けているんですから、いくらなんでも相手しきれませんって。じゃあ復縁はありませんか？いや、まあそれはわかりませんよ。インタビューでは当時の心境を赤裸々に告白した杉本。その後生活態度を改めることを条件に復縁したという。杉本が許したことでなんとかこの破局危機を乗り越え、最愛の人を失わずに済んだようだ。だが彼女には別の問題も起こっていた。あの記事見たか？フカキョン現在の様子の写真が載っているやつ。見たよ、あれがどうかしたのか？ちょっとあの写真はやばいな。そうか、普通の写真だったぜ。あの顔見たか？目がうつろでどこ見てるかわかんない感じだったぞ。言われてみればそうだな、なんかフラフラ歩いてる感じだったな。
あの目を俺、昔見たことがあるんだよな。え、どこで？あれだよ、香原朋美の復帰会見だよ。白馬に乗って現れたやつ。覚えてるよ、あれは衝撃映像だったもんな。あの時の香原朋美と同じ目をしていたんだよな。だとしたら、やばいな。1999年、貧血で入院をしていた香原朋美が復帰会見を行った。しかし、当時の香原はまだ精神状態が不安定な状態。前世紀とは全く別人のような姿の香原が映像に映し出され、多くの人を驚かせた。当時の香原は睡眠薬などを常用し、依存状態だったことを本人が認めている。過去に香原朋美が睡眠薬依存で問題になりました。睡眠薬に依存することは、やはり危険なことなのでしょうか。不眠の時に日本で最も使われているのはベンゾジアゼピンという抗精神薬です。脳や中枢神経系を抑制する作用があります。この睡眠薬はよく効き、目覚めがいいのが特徴ですね。なるほど、それで使い続けてしまうんですね。恐ろしいのが、医師の指示通りに飲んでも依存症に陥ることです。香原さんも医師の言う通りに飲んでいたんだと思いますよ。やはりその依存状態から抜け出すのは簡単ではありませんか。突然薬を中断すると、不眠、不安、焦燥、頭痛、知覚異常などが起こります。こちらの雑誌に載っている深田恭子の写真なのですが、私は当時の香原朋美と同じような状態になっていると思うのですが、いかがでしょうか。写真だけでは何とも言えませんが、確かに異様な表情に見えますよね。医師はこのように依存性について言及したのである。実際、香原朋美は復帰会見はしたものの、7年後の2007年に再び無期限の休養を発表。所属事務所とも契約を解除された。この時の香原と同じ状況に深田も陥っている可能性が大きいのでは、とネット上では話題となっているのだ。杉本が呆れるほどお酒を毎日飲んでいた深田。香原の睡眠薬と同様に、深田もまた酒に依存していたのだろうか。あの目を見ると杉本と復縁して幸せだというのも疑わしい。実際は別れているということもあり得るんじゃないか。もしそうなのだとしたら、香原の二の舞にならないように事務所が見守っていかないといけないな。とはいえ、10月21日発売の美容誌ボーチェ12月号では通常版と増刊の表紙を飾り、大人可愛いスタイルを見せている。心の平穏を取り戻しつつ、これからさらなる活躍を見せてくれるのか、いつの日か元気な姿で杉本博之との結婚発表を聞ける日が来るのか、香原朋美と同じ目にならないことを祈るばかりだ。